厳選クラシックチャンネルです。いつもご視聴、コメント、高評価をありがとうございます。今日もクラシック音楽史についてお話ししていきます。この動画はクラシック音楽史の2本目の動画でバロック時代の音楽についてお話しします。1本目をまだ見ていない方は概要欄に1本目のリンクを貼っていますので、ぜひ1本目を見てから戻ってきてみてください。このバロック時代は誰もが知るバッハが活躍した時代です。ビバルディやヘンデル、パッヘルベルといった名前も聞いたことのある方もいらっしゃると思います。それでは早速行ってみましょう。バロックという言葉はいびつな真珠という意味のバローコが由来となった言葉です。元は美術で使われ始めた言葉です。この時代、感情や躍動感を強く出すために絵画や彫刻の表現が大げさでダイナミックになっていったんですね。これを誇張しすぎた美しさということでいびつな真珠というふうに呼ばれ始めました。ただ音楽におけるバロック時代というのは美術のバロックの時期と重なるという理由でバロック時代と呼ばれているんですね。なので必ずしもバロック美術と同じ特徴がバロック音楽にあるというわけではありません。それでも近世と調和の美を大事にしてきたルネサンス期の音楽から徐々に感情を表そうとして大胆な表現をするようになってきた。こういうところは少し美術と近いのかもしれません。音楽でいうバロック時代の定義はオペラが出てきてからバッハが亡くなるまでとされることが多いです。この時代はヨーロッパでは絶対王政の時代で、音楽をする場も教会以上に王侯貴族の宮廷が主流になってきます。バロック音楽の特徴はいくつかあるんですが、この動画では感情表現が豊かになったこと、器楽曲が重要視され始めたこと、そして競争様式、競争曲が発展したことの3つについてお話しします。前回の動画で後期ルネサンスでヨーロッパ各地の世俗音楽とカトリックの教会音楽が融合したとお話ししました。この流れを受けてバロック時代も国や地域によって特色が現れてきます。ここからは国別でバロック時代の音楽の歴史を見ていきましょう。バロック時代の音楽の中心地は後期ルネサンスに引き続きイタリアでした。イタリアのフィレンツェはメディチ家の支配下にあって教養も高い地域だったんですね。この時代、貴族の屋敷に有識者たちの研究グループが集まってどんな音楽が美しいのかということが議論されていました。この研究グループにはガリレオ・ガリレイの父親のヴィンセンツォ・ガリレイやバロック初期を代表する作曲家のカッチーニといった人たちがいました。この研究グループで出された美しい音楽とは何かという問いの答えがモノディ様式という音楽の形式だったんです。モノディ様式というのを簡単に説明すると、ルネサンスのポリフォニーのような複数のパートがそれぞれメインを歌うという音楽ではなくて、メロディーのパートと伴奏のパートが分かれているような音楽です。例えば A さんがメロディーのパートを歌って B さんが伴奏のパートを歌うといったような音楽です。今のバンド音楽とも近いような感じがしますね。メロディーを歌うボーカルがいて、その伴奏するギターとかベースがあるという具合です。この流れというのは前回の動画で紹介した後期ルネサンスのマドリガーレの影響を受けています。近世と調和を目指すのではなくて、詩、言葉の内容を表情豊かに歌い上げる。これを極めるにはポリフォニーでは難しいんですね。ポリフォニーみたいにみんなが同じ歌詞のものをそれぞれ違うタイミングで歌い出してしまうと、言葉の内容が聞き取りづらくなってしまいます。なのでメロディーを歌うパートとそれを引き立たせる伴奏のパートを分けて作ろうじゃないかっていうふうに発想しました。この伴奏のパートの楽譜の書かれ方というのが特徴的で、曲全体を支えるための一番低い音だけが楽譜に書いてある状態でした。演奏者はその一番低い音に合わせてメロディーに合う和音を即興して演奏するというスタイルをとっていました。この一番低い音が曲の最初から最後までを通して演奏されていたことで、通して演奏される低音、通奏低音というふうに呼ばれました。この通奏低音はバロック時代の音楽の特徴の一つでもあります。この通奏低音はオペラの発達にも大きく関わってきます。クラシック音楽というとオーケストラ音楽やピアノ曲なんかをイメージする方も多いと思いますが、実は先に発達したのは教会の声楽曲だったり、この時代以降のオペラといった歌の音楽の方なんですね。
このオペラの歴史については5回目の動画でまとめて詳しくお話ししますので、今回の動画では割愛します。今回この動画でメインでお話ししたいのは楽器の曲、器楽曲です。突然ですが皆さん、ストラディバリウスって聞いたことありませんか？お正月のテレビ番組なんかで芸能人の教養とかセンスを格付けする番組がありますよね。そういう場面で使われていると言ったらピンとくる方も多いんじゃないでしょうか。ストラディバリウスというのは代表的なバイオリンの名器です。何十億円するものもあります。ストラディバリウスはバイオリン職人のストラディバリ親子が作ったバイオリンのことなんですが、このストラディバリ親子が活躍したのがまさにこのバロック時代なんですね。バイオリンだけではなくて、この時代はいろんな楽器が発達した時代でもありました。鍵盤楽器だとクラビコードとかチェンバロ、オルガンなどが発達しました。楽器が発達すると、当然その楽器を使った曲を作るとか曲を演奏するということも活発になっていきます。この頃に組曲とかトッカータ、プレリュード、フーガといったような曲のバリエーションが生まれました。そして世俗音楽だけではなくて、教会音楽にも少しずつ器楽、楽器が浸透していきます。宗教合唱曲にも器楽の伴奏が加わるようになります。器楽の発展の中心となったのはイタリアのベネチアでした。ベネチアで活躍した音楽家たちをそのままベネチア楽派と呼びます。ベネチア楽派ではこれまで重要視されていた声楽と同じように楽器の音楽、器楽も重要視します。前回の動画でトリエント公会議というキリスト教の最高会議の話をしました。その会議では楽器は教会音楽にはふさわしくないですよと決まったというお話しましたね。でもベネチア楽派はこれに反発して教会音楽にトロンボーンとかの楽器を導入していったんですね。そして声の特徴と楽器の特徴それぞれを対照的に見せるために協奏様式というのが採用されました。協奏様式というのは声と楽器がそれぞれうまくアンサンブルしているような音楽様式です。声、楽器というように性質の異なるパートが対話して作り上げていくような音楽ですね。このベネチア楽派で採用された協奏様式を楽器だけでやってみましょうという音楽のことを協奏曲、コンチェルトと言います。協奏曲を確立したのはイタリアのボローニャでした。1666年にボローニャに音楽団体が作られました。アカデミア・フィラルモニカ・ディ・ボローニャという団体なんですが、この歴代会員がそうそうたる面々なんですね。モーツァルト、ロッシーニ、リスト、ワーグナー、ブラームス、ヴェルディ、プッチーニ、マスネ、サン・サンスなどなど、これまで厳選クラシックチャンネルの動画やライブ配信で取り上げた音楽家たちが勢ぞろいですね。アカデミア・フィラルモニカは後々このような豪華なメンツが集まる団体になるんですけれども、バロック時代のメンバーで特筆すべき作曲家はコレッリという人物です。後世にも影響を与える作曲家の一人で、ロシアの巨匠セルゲイ・ラフマニノフもコレッリの主題による変奏曲という曲を作っています。コレッリの曲は美しく流れるメロディーを通奏低音で際立たせている曲が多いです。聴いてみましょう。このコレッリという人物は13歳でボローニャに出てきて、17歳でこのアカデミア・フィラルモニカに入会しました。コレッリはこの後すぐに活躍の場をパリやローマ、ドイツに移していくんですが、コレッリの音楽史上の貢献は協奏曲を成立させたことと言われています。コレッリはまずトリオソナタという音楽の形式を確立させました。トリオソナタというのは2つの楽器でメロディーのパート、そして別の1つの楽器で通奏低音のパートを担当する3パートで構成される曲です。コレッリはトリオソナタを演奏するときに1パートだけで演奏させる部分と全部の楽器で演奏させる部分とを効果的に使い分けていきました。これが性質の違う楽器の対話を生んでトリオソナタを協奏曲に発展させたんですね。このバロック時代の後半にはベネチアとナポリを中心に音楽教育が盛んになっていきます。音楽を職業にする職業音楽家を育成するための音楽学校、音楽院が各都市に作られました。そして教会や孤児院でも音楽教育が行われていました。学ぶ人がいれば教える人も必要となります。
これによって音楽の先生という職業が音楽家たちの就職先の一つになっていったんですね。このバロック時代の後半におけるイタリアの代表的な作曲家は何といってもビバルディです。ビバルディの代表作四季は皆さんも聞いたことがあるんじゃないでしょうか。ビバルディはベネチアのピエタ養育院の教師でした。彼はもともとビルトゥオーゾと呼ばれる超絶技巧のバイオリニストでもあったんですけれども、作曲家としては協奏曲の作曲の功績が大きいです。詳しくは割愛するんですが、3楽章形式の独奏協奏曲という形式を確立しました。有名なこの四季もバイオリン協奏曲の一つです。バロック時代はイタリアが音楽の中心地なんですけれども、他の国や地域の音楽についても触れておきたいと思います。イタリアの次に音楽的に栄えていたのはフランスです。ルイ14世の絶対王政のもと、あの有名なベルサイユ宮殿で宮廷音楽が花開いていました。ルイ14世は優秀な音楽家たちをベルサイユ宮殿に集めました。ちなみにルイ14世は太陽王なんて呼ばれていますが、なんで太陽王と呼ばれているのかは皆さんご存知ですか？これはいろんな説があるんですが、ルイ14世はバレエやオペラなどの豪華な舞台作品が大好きで、よく自分でも踊って楽しんでいたらしいんですね。特にバレエで太陽神アポロンの役をよく演じていたらしくて、一説によるとそこから太陽王と呼ばれたとも言われています。このバロック時代のフランスで特に有名な作曲家はリュリです。バロック時代のフランスではバロック的な豪快で荘厳な音楽から徐々にロココ的で優美な、繊細な音楽が好まれるようになっていきました。また即興演奏が必要な通奏低音を使った音楽じゃなくて、単純な和音とか分散和音、ドソミソドソミソみたいな和音ですね。これが使われ始めます。そういう意味ではバロック音楽からいち早く次に進んだのはフランスの音楽と言えるかもしれません。この時代、ドイツ、オーストリアに位置していたのが神聖ローマ帝国でした。神聖ローマ帝国は前回の動画でお話ししたルターの宗教改革を発端として起こった30年戦争という戦争に苦しんでいました。30年戦争は1618年から1648年、まさにバロック時代ど真ん中の時期です。この戦争の結果、神聖ローマ帝国は負けてしまい、ウエストファリア条約という条約を結ばされます。このウエストファリア条約でドイツという国は大きく変化するんですね。ここには戦勝国フランスのブルボン家の思惑が大きくあって、神聖ローマ帝国のハプスブルク家を弱体化させるために、このウエストファリア条約でドイツの300ある諸侯を独立させたんですね。これで実質ハプスブルク家の神聖ローマ帝国という帝国は解体してしまったんです。当然この地域の経済も大打撃で国も分裂しちゃったので、ドイツの楽団も解散するか縮小するかの二択の状況で、楽譜の出版ですらできなくなってしまったと言われています。こんな大変なバロック時代のドイツなんですが、絶対に押さえておきたい重要な作曲家がなんと3人もいます。パッヘルベル、テレマン、そしてバッハです。パッヘルベルはカノンで有名ですね。パッヘルベルはオルガン奏者でした。カトリックだった神聖ローマ帝国が30年戦争で負けてしまったので、ドイツではプロテスタントの信仰が認められるようになりました。特にルター派の礼拝音楽ではオルガンという楽器は重要な役割を担っていたので、オルガン音楽が発達していきます。またルター派教会はオペラを否定していたので、オペラの代わりの声楽曲として教会カンタータが頻繁に演奏されるようになりました。
教会カンタータというのはプロテスタントの賛美歌のコラールをもとにアリアとかレチタティーボとか、合唱とか、これが交互に現れる様式のことです。パッヘルベルはコラールや教会カンタータ、アリアの作曲なんかでドイツバロックの発展に大きく貢献しました。2人目のテレマンはこの時代のヨーロッパ一の超人気作曲家で、クラシック音楽史上最も多くの曲を作った作曲家としても知られています。テレマンはバロック時代を代表する作曲家で、代表する曲集ターフェルムジークが有名です。ターフェルムジークというのは食卓の音楽という意味で、宮廷の宴席の場の BGM 曲集として作られたものです。この曲集には協奏曲からトリオソナタなど様々なジャンルの作品が収録されているので、バロック音楽の百科全書と呼ばれています。当時あまりの人気ですぐに売り切れてしまって、ドイツだけじゃなくイギリス、フランス、ロシアからも予約が殺到していたそうです。このテレマンと同世代の音楽家がお待たせしました、ヨハン・ゼバスティアン・バッハです。バッハは今でこそ有名な大作曲家ですが、この当時はテレマンのような人気はなくて、オルガニストとか宮廷楽長として教会や宮廷に仕えていました。ただ現代から振り返ると、バッハの残した功績は偉大なものばかりです。バッハの時代は神聖ローマ帝国が分裂して、ドイツに小国が分立してからしばらく経った頃です。音楽もそれぞれの国のローカル色が一層強くなっていました。バッハは生涯ドイツを離れることなく、ドイツ国内で職場を転々としていました。それぞれの土地とその時々に仕えている主人の期待に合わせた曲を職人的に制作していたんですね。そのせいもあってか、オペラ以外のほぼ全てのジャンルで作品を残しています。しかも曲数はおよそ1100曲。1951年にバッハの全ての曲を編纂しようというプロジェクトが始まったんですが、完成したのが2007年で、本当に多ジャンルにわたって多作だったことが伺い知れます。しかもその一つ一つ一曲一曲はとても洗練されていて、完成度が極めて高いというのも特徴です。バッハは真面目で熱心な人物でした。優れたオルガニストに会うために400キロもの距離を歩いたという逸話が残っているほど真面目で熱心な人物として知られていました。バッハは当時流行の音楽から過去の音楽までジャンルを問わず深く学んだので、例えば当時の各国の最新の音楽様式なんかにも精通していたんです。ドイツの大胆で重厚な技法、イタリアの明るい和声とか競争様式、そしてフランスの優美で繊細な技法、これらを統合して自分の作曲に反映させました。様々な音楽の知識を得ているバッハは、その知識をもとに音楽を非常に論理的に緻密に計算して作っているんですね。後の作曲家たちもこぞってバッハを勉強しているんですけれども、これもバッハの作り上げた音楽の論理を学ぶためだと言われています。バッハの音楽は現代のポップスとかジャズにも影響を与えていて、いつ聴いても新鮮な音楽と言われています。ただこれは逆に言うと、バッハはバロック時代の流行のど真ん中とは一線を画した音楽を作っていたとも言えるのではないかと思います。バロック時代の代表的な作曲家はバッハ、これは間違いないんですけれども、バロック時代を代表する音楽を作った作曲家というと、バッハよりはテレマンの方が名前が挙がりそうです。それでもバロック時代までの音楽は全部バッハが吸収して極限まで高めて完成させちゃったということで、バッハの亡くなった年である1750年という年がバロック時代の終わりの年になっています。最後にイギリスのバロック音楽についても紹介したいと思います。イギリスはかれこれずっと何かしらの戦争をしている国だったんですが、バロック時代は政権争いの内乱が目立った時期でした。ルネサンスの時代1534年にイングランドのヘンリ8世がローマカトリック教会からイングランド国教会を独立させたという出来事がありました。
当時ヘンリー8世は結婚してたんですけれども、跡継ぎになる男の子が生まれなかったんですね。でそこでパートナーを変えるために離婚をしようとしたんですけれども、カトリックでは離婚は禁止されていたんですね。ヘンリー8世はローマ教皇に直談判したんですが、それでも離婚は許されませんでした。それでヘンリー8世は勝手にイングランドにあるローマカトリック教会の修道院を解散させちゃうんですね。しかも新しく分離させたイングランド国教会のトップを国王としたんです。つまりローマ教皇と同じ位置に国王である自分を置いたんですね。ここからイギリスは政権争いと宗教争いが激化します。イングランド国教会はプロテスタントに分類されることもあるんですけれども、元はカトリック教会なので、教義的な部分、典礼的な部分というのはカトリックとの共通点が多いんですね。なのでカトリックともプロテスタントとも対立してしまいます。このイギリスの内乱は150年以上続いて、1707年にようやく一つの結論が出ます。当時のイングランド国王のアン女王がイングランドとスコットランドを統一してグレートブリテン王国を作ったんですね。でもそれもつかの間でアン王女はすぐに亡くなってしまいます。しかも跡継ぎになる子供がいなかったんですね。これは政権争いがまた起こりそうな状況ですよね。そこで急いで跡継ぎ探しが始まります。結果選ばれたのが神聖ローマ帝国ドイツのハノーファー選定公だったゲオルク・ルートヴィヒという人物です。ゲオルクはジョージ1世としてグレートブリテン王国の国王に即位します。このジョージ1世はハノーファー選定公時代に有名な作曲家を抱えていました。それが今流れている水上の音楽とかメサイアという曲で有名なヘンデルです。ヘンデルもドイツ人でイタリアでオペラを学んでいた人でした。ロンドンに移ってからもオペラでまず成功を収めたんですけれども、イギリスではオペラが衰退してしまっていたんですね。これはイギリスで最も有名なルネサンスの劇作家シェイクスピアが影響していると言われています。イギリスのルネサンス時代の音楽というのはシェイクスピアの劇を盛り上げるために作られる音楽ばっかりで、劇中歌とか付随音楽が主流でした。バロック時代に入ってからもこれが変わらなくて、劇のための曲というのが頻繁に作曲されていました。イギリスはオペラよりも演劇の文化の方が根強くて、ヘンデルが英語のオペラを作ってもあんまり普及しなかったと言われています。ヘンデルもここで方向転換をしてイギリスに移ってからはオラトリオというジャンルの曲を作曲するようになりました。ヘンデルの音楽は分かりやすくて派手で美しいので、イギリス市民から絶大な人気を得ました。この時代のイギリス音楽の発展に寄与した作曲家は間違いなくドイツ人のヘンデルです。またヘンデルの功績としては新しい演奏会のスタイルを発明したことも挙げられますね。ヘンデルは自分の人気を最大限生かすためのビジネスを始めました。今では当たり前の予約制の市民向けコンサートです。この予約金を払ってコンサートに行くというスタイルは次の古典派の時代に定着していくんですが、ヘンデルはこの先駆けとなりました。さてここまでバロック時代を紹介してきましたが、次の古典派の時代はモーツァルトやベートーベンといったレジェンドが控える時代です。古典派の音楽は後世の作曲家への影響が最も強い時代でもあります。ぜひチャンネル登録をして楽しみにお待ちください。また次の動画でお会いしましょう。